2枚落ちたから2枚で開論でした。まさにこんにちは。スピリチュアルで夢実現を提唱するスピリアルアカデミーザガイアハウスオーストラリアの開運先生術師新海真希です。さて今日は宇宙の扉が開く、そして天上界と地球がつながる道ができる、1年にたった1回だけある満月、上作の満月が5月の31日ですよというお話の後半になります。まだの方はまず前半をご覧ください。たっぷりと上作の満月についてお話をしております。そして、じゃあもう12星座別にこの上作の満月をどんな風にビジュアライズして迎えればいいのかというお話に突入してまして、お羊座のところまで話したところで前半が終わっておりますので、お牛座から後半スタートしたいと思います。お牛座の上作の満月のテーマは所有から解放へ、これがキーワードです。一応それぞれちょっとキーワードを私なりに長い実は説明よりもこのキーワードをポンって頭の中でピンってこの言葉をドンと脳の中に入れる方がやりやすいし簡単で、その意味が分かっていなかったとしてもですね、なんで一応キーワードをお届けしているので、分からなくてもその言葉を持って満月を迎えるというのも一つの手です。とにかく所有から解放へというのがお牛座ですね。お金とか安心とか関係性とか持つっていうことへの執着が揺さぶられるっていうのが上作の満月に期待されていることなんです。もうずっと持ってる時は硬くなって手放せないけど、揺さぶられるとバラバラバラっと崩れて手放しやすく、掃除しやすくなりますよね。そしてそれを手放したら今まで見えてなかった内側にある本当に大事なものが見えてくる。そこに本当の豊かさがあるよという意識を持っていただきたいと思います。私のやってるマニフェステーション術のプロジェクトでもですね、うちは引き寄せが間違ってるわけじゃないけど、引き寄せるっていうのはなかなか実際すごく難しいし、引き寄せでちょっとマニフェステーション術ではポジティブなんですよ。ないという前提じゃないですか。自分がないだからどっかから引き寄せるんじゃなくて、マニフェステーションって願望実現している人ってみんな自分が持っているって信じているところから始まってるんですよ、人生が。ただアクティベートされてないだけ、ただ箱を開けてないだけ、ただ内側にありすぎて取り出せてないだけっていうことなんですね。この考え方でやっているから、いかにして袋を開けるか、包み紙を取るか、アクティベートボタンがどこにあるか探すかっていうのが、本当の願望実現術というふうにやってるんですけれども、まさにそういうお牛座は内側にすでに持っているものをアクティベートするためには外側にある辛い殻を全部手放していくことが大事ですよと思って上作の満月を迎えてみてください。そして双子座は情報から真理へ移行していく。いっぱい知識があると思うんですけど、双子座は私もたくさん双子座なんで勉強大好き、知識大好きですけれども、その知識じゃなくて自分が体験してきたことの中にだけ残っている真実の方をもう少し大切にして計画をするとか生きるとか発信する。そうしていくと本当内容の発信の質が変わっていきますよっていうことです。なんで実は早速自分の体験を前半では話をさせていただいたのもこのメッセージがあったからです。双子座なんで、はい。そして蟹座は感情の浄化と再誕生がキーワードです。過去の感情、これですごい波がこの周辺に来ると思います。たくさん泣くかもしれない。いろいろ思い出すかもしれない。だけど泣いて洗い流してください。そして逃げない。愛の質が変わっていくはずです。泣くことから逃げない。悲しむことから逃げないで、思いっきり泣いた後に愛の質が変わっていることに気がつけると思います。そして獅子座、承認欲求の崩壊というのがテーマです。誰かに認めてもらうための自分の人生を完全に終わらせるということです。そうしたら本物の自己表現が始まります。獅子座っていうのはやっぱり人気者すごく多いんですよね。で、人気者って羨ましいけど、でも人気者なりの苦しみもやっぱりある。私も2万件本当にセッションさせていただいてるんで、人気者の獅子座強い人いっぱい見てるんですけど、意外に苦しんでいる人は多くてですね、人気者だから好き勝手できなかったり、人気者だから人に
がもう期待しているように動かなきゃいけなかったり結構してるんですよ。だからもう人気者にならなくてもいいぐらいの感じで、私はやられてもいいから私の好きに生きるよぐらいの意識を獅子座がこの上作の満月で持つとものすごいことが起こるような気がします。そして乙女座は完全主義をここで完全に終わらせる。なんかちょっとでもあれですね、コントラディクションみたいになりますが、完全主義をやめろって言ってるのに完全にやめてくださいっていうのはちょっと、でもそんな感じなんです。もう本当に正しさ、完璧 100%、100点を目指すっていうのをどこまで乙女座さんはここで諦められるでしょうかというチャレンジの時ですね。なんかもう魂の自然な流れの方にコントロールってしようとすることを手放してなるようになればいいか、もうそもそも点数になって考えずに動いてみようという意識にもなった乙女座こそ最強です。天秤座は関連性の再編です。人との人間関係、バランスをとってきた関係性についてもう一度人間関係を再編成する、バランスをもう一度取り直してみる。自分が持ちすぎているものをちょっと手放して、相手が持ちすぎているものをうまく勝ち取っていくという意識を持って過ごしてみてください。そして蠍座は完全なる変容です。もう脱皮する、さなぎが蝶に変わるように、多分今年一番影響を強く受けるのは蠍座の人じゃないかと思うんですね。上作満月ね。射手座の満月だからこそ、蠍座にとってはもうとても大切な満月ですね。自分の持っているもの全てを変容させるということなので、人生の一つの章が終わるレベルでポジティブに捉えていいと思います。はい。だってさなぎが蝶になった。蝶の方がいいでしょ。さなぎも可愛いけどね。飛べるから、蝶。射手座、信じていたものが崩壊していきます。いい意味です。大丈夫です。なんか自分が信じてたものが違ったっていうとネガティブにしか取れない人が多いかもしれませんけど、結構みんなネガティブな方向で信じてる。例えば大学行ってないと出世できないよねとか、そういうなんか信念とかもあるじゃないですか。もう人に嫌われたら終わりよねとか。だからそういう信念が全部崩壊、いけちゃうんだ。こんなことしても全然 OK なんだみたいな。60歳からでも全然人生やり直せるんだとか。だから今まで信じてきたネガティブなリミティッドビリーフって言いますけど、コーチング講座とかではね、もともとリミットしたビリーブの中でしか生きてないから、どうせこれはダメだろう、だからやってもいないで終わる人生の人が多いんですよ。だからこの枠組みを取り払うっていうのがすごく大事ですけど、まさにそういう信念を取り払うと、本当の真理へアップデートされていくと、できないことなんて何にもないというレベルに射手座の人は行く可能性があります。ヤギ座、社会的成功の最定義です。社会的に成功したい。これはヤギ座が持っているエネルギーで、何も悪いことがない。そうそう、いいじゃないですか。ね、自由です。何を求めるか。だけど、何をもって社会的な成功とするのっていうところをちょっと考え直してほしいということなんです。自分の中でそれを持ってと思ってたものが実はそんなに大事じゃないことだったり、もう古かったり、あるいはすでにあなたは成功しているという意識に気づいたりするかもしれません。それがすごく大きな目覚めになるはずです。そして水亀座、使命の目覚めです。水亀座はですね、この上作の満月で使命に気づく人、こっちだった、やっぱりこれだったっていう人がすごく多いと思うんですね。なんかその役割、自分の会社での役割、友達関係での役割、SNS 上での役割、こういうことを発信する役割だったんだみたいなものに気づく人がすごく多いと思う。それによってあなたが人に与える影響力がものすごい強くなります。そして最後、魚座ですね。境界線を確立しましょう。境界線のないのが魚座のいいところなんではありますが、優しさと犠牲は違うということを本当にここで魚座は学んでいく。自分が犠牲になるということを通して何かアチーブしようとしないっていう意識を本当に持つことが大事。こっから先は譲れませんという自分を守る線をしっかりと持つことで、本当の愛っていうのはそこから生まれてくると思います。ということで、2026年の上作の満月は今言ったような
ゆりかごもありますし、カイロンとかですね、金星絡む。で、小惑星が非常に絡んでいる。小惑星が絡むと微細なエネルギーなんですよ。その大きな天体ではなく、なんで私が小惑星が大事かっていつも言ってるかというと、小惑星はすごくこう聞き取りにくい見えない心の声を全部担当してて、今までの西洋先生術だと割とそれをこう無視して、こんなことが起こります。こんなコミュニケーションです。なんかやっぱり見えるところ重視でしたね、先生術も。小惑星は見えないところなんです。精神の、魂の、心の声みたいなものを全部表していて、それを全部読んであげるということがとても大切だと思っているので、西洋先生術にプラスして、もちろんそれはベースで絶対あるんですが、小惑星先生術を加えたものが新時代先生術として今回も読んでおりますが、そうするとものすごい微細なエネルギー、優しい、だから癒しの満月というよりは魂の進化をちょっと強制していくような満月、もう戻れないよっていう感じ、もういい意味でもう行っちゃおうよそっちにっていう感じかな。では最後に魂のメッセージ As a bird so below、一番わかりやすくメッセージを言葉にして伝えてくれるのがこのセプタグラムソウルジャーニーリーディングで使っている落ちた、これだな、2枚落ちたから2枚でカイロンでした。まさに全ての傷を癒す癒しの神 Wounded Healer カイロンですね。そしてSeed of Life という新世紀科学のとても大事なカードです。7です。シード・オブ・ライフっていうのは7つの円。これが全部宇宙創造も7日で作られた。だから1週間7日。全部、カバラでも勝利の数字が7。そしてセプタグラムもミラクルを起こすのは7芒星を味方につけた時に5芒星に羽が生えて7芒星になってミラクルが起こるよっていう7かキーワードは。っていうのはつまり7がキーワードということはミラクル起こるよ。みんな信じてということです。っていうことで、素敵な上作の満月、前半に言ったように丸いものを用意しながら、厳かに過ごしてみてください。素敵な上作を。